2点目でございます。7日火曜日にですね、北海道応援セミナーということで、大阪市内で開催をさせていただきます。こちらについては、令和元年に北海道応援団会議が発足いたしましたけれども、多くの企業、団体の皆様に参画をいただいて、企業版のふるさと納税をはじめとして、官民連携によるさまざまな取り組みが具体的に進んでいるところでありますけれども、こういったセミナーなども通して、そういった応援の輪を生かした取り組みを進めています。この応援団会議の活動の一環としてのセミナーでありますけれども、道内外の企業の皆様に向けて、市町村長や地域おこし協力隊の方などですね、地域の魅力、そして応援を求める取り組みなどを PR をする場として、実施をさせていただいています。これは令和元年度より毎年やらせていただいているということです。で、今回の特徴としては、初めて参加しますよという市町村、市町が 6カ所あります。で、これまでの大阪で開催した中では最も多い10の市町が参加するという形になっています。万博もやってますけれども、そういうのもあるのかなと思いますが、そして市町村のプロジェクトの PR セッションということで、企業の皆様にも積極的に参加をしていただけるようにということで、これはそのプロジェクトを発表しているときに、質問だとかいろんなものをリアルタイムに投稿できる、そういうツールを活用して双方向型のセッション、今回も予定をしています。地域の魅力を発信する、交流会も同時開催をして、参加する市町村は特産品ですとか、いろんなものも PR をしていきたいというところであります。そしてですね、今回新たにですね、関西圏にふるさと会が北海道のふるさと会あるんですけども、そういう皆さんとも懇談をする場もセットさせていただいて、今、関係人口だとか、日域交流、日域居住だとか、交流人口だとか、そういうところありますけども、そういった関西圏で北海道私出身ですとかですね、そういうことで、毎年、多くの方集まって活動されてるんで、そういう方々とも懇談の機会を設けたいというふうに思ってます。ぜひこれからもふるさと北海道を応援いただけるようにということで、対応していければなと思ってます。道内外の企業や団体、地域との新たな連携のきっかけとなるように、このようなセミナーなども活用してですね、取り組みを進めていきたいというふうに思っています。私から以上です。